ねえ、知ってる？カエルって餌を飲み込むときにちょっと特徴的なことをするのだ。なんだろう、普通に食べてる気がするけどな。カエルはね、餌を飲み込むとき、目を閉じる力を利用するのだ。レオ、どういうこと？カエルは目を閉じることで目の周りの筋肉が働いて飲み込む時の力を補助するんだよ。カエルはそうして餌を仕込むことで効率よく食べられるんだ。カエルの食事はちょっと特別なんだね。僕もずんだが喉に詰まったらギュッて目をつぶれば解決なのだ。ギュッ。ずんだもん。ずんだもん。トリコは真似しないでね。フシちゃん。